秋篠宮ご夫妻が環境問題の解決に向けて貢献した人などに与えられるブループラネット賞の表彰式に出席されました。昨日午後、東京都内で開催されたブループラネット賞の表彰式に秋篠宮ご夫妻が出席されました。紀子さまは久しぶりの着物姿でした。環境問題を深く考察している方々が主導的な役割を担い、持続可能な地球環境と人々のより良い生活が実現されることを願っております。今回受賞したのはブータンの先代の国王、第4代ワンチュク国王ら2人です。ワンチュク国王が文化や環境に配慮し、国民の幸福感を高める国づくりを進め、世界にも影響を与えたことなどが受賞の理由です。名代として受賞式に臨んだ今の国王の妹にあたる王女は、受賞は自然環境の保全に取り組んできた代々のブータン国民の知恵と自己犠牲に光を当てる一助になると挨拶しました。